15時45分発表。海上風警報。四国沖北部、四国沖南部。低気圧1006ヘクトパスカルは北緯32度、東経125度にあって、東へ15ノット。四国沖北部では南の風が次第に強まり、6日15時までに最大風速は30ノットに達する見込み。四国沖南部では南の風が次第に強まり、6日21時までに最大風速は30ノットに達する見込み。この警報の対象期間は7日丸3時までです。終わり、さよなら。